この間の嫁がちょっと無理してるので。ええやん。そこちゃんはこっち側をインナーテント。インナーテントだけよ。インナーテント取れるの？これもこうはいここに。もうこめどる。いや。そういいよ。ハツはなかった。そうや。